なぎです。昨日一緒飲んだおっちゃんに、なんお前はいつも愚痴ばっかり言うとんなって言われたけど、そうだから俺愚痴ばっかり言うてますか。本人は自覚がありませんでしたけどね。まあ世の中をぼやいてるのはぼやいてるんかもしれないね。あんまりそういうの見方良くなかったですね。皆さんもそういうのはやめましょうか。次も川村二郎さんに旅の終わりに一発いきます。出てんやろ、変なマークが出てんねんけど、ね、流れ流れてさすらう旅は、今日は函館、明日は釧路、希望も恋も忘れた俺の肩に冷たい夜の雨。背いて世間に拗ねて、一人行くのも男の心、誰に分かって欲しくはないが、なぜか寂しい秋もある。旅の終わりに見つけた夢は、北の港の小さな酒場、暗いおかげに肩寄せ合って歌う故郷の子守り歌。川村二郎さんで旅の終わりでした。ナギでした。登録お願いします。めっちゃ少ないんで。よろしくお願いします。See you.